はい、こんにちは、こんばんは、あおいです。今回もバイオハザード6やっていきます。では早速ジェイク編5章後半からカリマミさんとクリアを目指します。クリス、無事でよかった。あなたたちが助けてくれたの。さすがは正義の味方だな。あ、ならなかったみたいです。どうしてここが。ちょっと待って、知ってるのか。ああ、知ってた。俺が殺したんだ。レッドフィールドさん、レッドフィールドさん、やっぱりクリスはこっちのイメージが強すぎるんです。どうかな、自分は違う。当然の権利。いや、あの1のねクリスも分かりますけど、セブンのクリスはどうですか。でもクリスはクリスだ。あっちの方がまだ近い。自分はね、1の時のあの実写のクリスがね強烈な印象を残してる。でもあの実写見た人って本当にオリジナル見た人ですよね、うん、あのチャラい、ちょっとチャラいクリスね。なんかあれもあれで秋の日です。よかった。あ、あのクリスについてはちょっと語りたいですよ。私はレオンがいい。いや、レオンなんか目じゃない。ムービー、ムービー台無し。あの、ちょっとね、エリー・マーフィっぽい。あ、映画の。あ、映画じゃないですよ。映画じゃない。違う。バイオハザードのオリジナル一番最初のやつが。プレステ1で出たやつの。はい。あれがムービーが実写だったんですよ。はい、OK です。世界の終わり。これ確かパートナーを選べるんじゃなかったかな。あ、スキルポイントばっかりだな。スキルポイントばっかりだな。え、どこどこ。いや、弾だった。いや、まずここを押して、はい、こっからだね。どっちが好みですか。クリスか。あ、でも向こう行っちゃったよ。こっちがどっちと組みたいか言ってください。そいつを、そいつをね、よこすから。クリスさんと組みたい。よし、じゃあクリスをよこします。はい、行ったかな。これ普通あれじゃないんですか。普通パートナーって自分たちじゃないですか。いや、はい、来ました、クリスさん。 OK。 なぜジェイクの父親のこと ESA は知らなかったはずよ。レオンに聞いたんで。よしよし。よかった、死亡殺されてなくて。ああ、とりあえずはな。あのゴリスさんが撃ったんですけど、私のこと。今私のことをゴリスさんが撃ったんですけど。絶対クリスの方が有利だと思うよ。あ、バカが撃っちゃった。やばいっすね。隊長を殺さなくてよかったな。俺に殺されずに済んだ。てめえみたいなのをエスコートするこっちの身にもなれ。ピアーズに喧嘩売られた。え、
撃たれた。そりゃお互い様じゃねえか。よし、ここでたら片付けようぜ。ピアーズとここを出たら肩をつけようぜって。ビームから、あーダメだ、クソエイムすぎる。弾が圧倒的に少ない。あーまずいっすね。うわどこに赤くなってます。メモリが1個なんだよね。あえ何、ピアーズ助けてくれるかなこれ。あナイス。やべ、こっから撃つ。うわすごい消耗戦になっちゃったな。回復がない。やばいぐらいに回復がない。スプレーは、よし。やばい、下手すぎ。これラスボスでどうしたら。コントローラーがヌルヌルではない。え、あ、グレネードがあったか。あーグレネード、あー三角ボタンです。マシンガンで、うん、あーこれって受けていくやつ。QT があった気が。もう落ちてった。やっぱり。多分ね、簡単になってると思う。お前にはやるべき仕事があるだろ。ペロンペロン。ワビちゃん、ワビちゃん久しぶりにコメントくれたと思ったらペロンペロンって何。ワビちゃんペロンペロンじゃない。なんでコントローラーペロンペロンって。何が何でもそれを証明してやる。ムービー中ここを抜けました。世界を救うぞ。かっけーかっけー。いやかっこいいな。ジェイクが、うん、ネオンの3番目ぐらい。3番目もう回り道はなしだ。早く出ましょう。ああごめん。お結構弾が回復が欲しいですね。回復スプレーありますよ。いやまだいいっす。まだいい。ハーブは。そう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 。じゃあ、ありがとう。大丈夫な感じですか。うん。半分回復するんだね。ハンドガン。ハンドガンの弾いいな。半分回復しました。うん。多分半メモリ。半メモリ。それに気づいたのが、はい、昨日気づいたんですか。昨日、はい、今まで好き勝手に回復してた。あーなるほど、うん、え知ってたの。いやいや知らんかったんかい。はい、敵はペロンペロンになっちゃう。あの敵ペロンペロンとか、あペロンペロンだよね。クネンクネンしなかった。あこれ降りろってこと。ダークソウルにいたよねあいつ。あーいましたね。いやいないいない。いやいやいや違うやつでしょ。違うやつ。えこれ誰と戦うの。
こいつですよ。あ、うん、ちょっと髪型だけはレオンヘア違う、全然違う、全然違う、全然違う。え、これ倒さなきゃいけないの？だよね。あ、鉄球そうでしょ、キューティー、あ、違った、うん、ボケランとかないかな。すごいなぁ。え、これ倒さなくていいの？グレネード、わからん。あ、これこの後も戦う、どうでしょうね。グレネードどうすんだっけ。あ、できた、ほら、あ、ここダメだって。走ろう。あ、ルートが決まるんだな。はい、リロードが長い。デーク邪魔だ。よし。あ、いや、めちゃ熱そう、めちゃ熱そう。またリロードがあるんだよね。よし、ここならいい。ここならよくね。よっしゃ、テンション上げすぎだぞ、バケモノめ。暴走気味ね。殺意だけで動いて。耐えられてるよ。私？うん。さあ、こっちだな、これは。シェリ、今だ。今だ。QT、 まさかの QT、 まさかじゃないか。あー、連打痛い、連打痛い、腕がなんかやっぱり簡単になってんのかな、これ。まだありそうだね、これまだありそうって QT が、お、あ、ハンドガン蹴る。どうすんだこれ。対マンで決着つけんぞ。戦う、構える、あった気がしなくも。え、あ、これしか持ってないんだ私。え、もっとダメだ、やっぱり男の喧嘩は捨て頃、捨て頃よ。いや、無茶です。聞いてないな。すごい小艇だねこいつ。やば。おお、これでどうだ。すごいキューティーだ。おお、すげえ。おお、私コンテナ一回しか動かせないけど。めっちゃ熱い。ねえ、青井さんかっちょいいですよね。え？
や、やっぱりね、多分めっちゃ簡単になってると思う。楽勝だ。まだあるのかな。ありそうですよね、なんか。キューティーでしょうかね。はい。はい。おお。I'll be back。 いやもう来ないでほしい。やめてくれ。もう一回出てきそうですよね。やだな。あ。あ。あ、何も持ってないんだね。開けれますよ。倉庫みてえだな。搬出口があるかもしれねえぞ。R2 で蹴れますよ。あ、蹴った蹴った。じゃあもう青井さんは銃で撃てないから蹴れて。おお。やれない。やれない。やれない。いや、そこにいたから。え、何も持ってないの？持ってない。ビリビリ棒だっけ？拳が武器よ。お、チェック入った。チェック入ったってことは。なんかあるね。そういうことだよね。はい、こっちなんだ。こっち行けないのか。行きます。はい、はい、おおおえ、どうしろとこれこれ連打やだよ、連打やだよ、連打やだよ、連打。じゃあ暇なんでクリスについてちょっと語ろうかな。いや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 、あいつか。これはまずいやつ。アルディ。まだ懲りねえのか、まったく。あ、前は R 交代だったんだよね。R に R、L と R が。すごい音するけど。なんだこの音。これは自分じゃないよ。私です。いや、壊れる壊れる。 R、R にと L に押しづらいですよね。カッチャカッチャ。はい、本当に I'll be back だよ。指がつる、指がつる。うー、痛い痛い痛い。しつこいんだから諦めなさい。しつこいな。またキューティーだ。元からと未練断ち切れって聞いてみた。こんばんは。こんばんは、みんさん。まだまだやるの。飛んできた。前から来たよ。マグナも手に入れ。手に入れたのかな、これは。頑張れ。丸を押せと出た。丸？私 R2 でした。ああ、もう一丁かな。
いや、あの状況でよく引きだな。おお。はい。はい。ということで、ジーク編いかがだったでしょうか。いかがでしたか、アンさん。いや、思ったより QT がきつくなかったなっていうのが。はい、なるほど。いやー、いけると思わなかった。序盤であんだけ死んだので、うん、あ、これダメなんじゃないかなってちょっと思ってました。あ、ありがとうございます。今気がついたけど、これ歌うのありますね。あー、ほんとだ。マグナも一発も撃ってない。あ、です。これ音楽入っちゃまずいんじゃなかったんですか。あ、そうなの。どうかな、ちょっと待ってくださいね。多分音楽っていうか歌ダメじゃなかったかなと思って。配信の時音入ってますか。どうかな。あ、切った。切ってない。いやいやいや、歌えない。英語ダメなんですよ。そうね、英語全くダメなんですよ。、うん、もう心を込めてね。じゃあ青さんが歌います。じゃあ配信だけ多分この音楽が多分入ってると思いますので、あれなら歌えるんですけどね。もしかしてこれでバンですか。ん、夢を終わらせないならね、歌えるんですけどね。あー、じゃあ歌ってもらって。いや、2人でなら歌いますよ。ジェイク・ウェスカーから採取された血液はレオ・アンブレラでの半年にわたる実験データとともに国連へ引き渡された。これを機に事態は収束へと向かっていった。ジェイクがアルバート・ウェスカーの息子であることは BSAA の判断により機密扱いとなった。その影響の大きさを懸念してのことだ。はい、ということで、クリアです。ジェイク編クリアしました。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。思ったより死亡回数が少ない、はい、そうですね。私2回で青さん1回だったんですね。そうですね。撃退数が一緒。撃退数は一緒なんですね。そうですね。トータルランク、やっぱり青さんが A なんですね。なるほど。どこだろう。命中率。お疲れ様でした。
はい、ではお疲れ様でした。皆さんおやすみなさい。おやすみなさい。